これ FF ですか？ FF です。世界初の一応電気自動車専用のプラットフォームを持ったのがリーフなんですけども、うん、バッテリーが下にありますよね、はいはい、ですので低重心なので、うんうん、すごくその安定感があります。あー、そういうことですね。前後のバランスが50対50、うん、ずっと切った時車が素直にこう向きを変えてくれる。もしあれでしたら、はい、エコモードに走行中でもいける。走行中にこれもう一回、はい、じゃあ D にしたいです。そうするとさっきより進んでいかないなと。あ、そうですね、はい、ある程度のアクセル回路までモーターの出力を 50% ほど制限かけてるんですよ。おー、アクセル離すとさっきよりエンジンブレーキじゃないですけど減速感が、うん、ありますね。引っかかる感じですね、はい、これ回生ブレーキの量を増やしてより積極的にエネルギーを取り込もうと。 あとわからないぐらいでエアコンも実は出力制御かけた。この3つを使って距離を 10% 伸ばそうと。これがエコモードです。困った時のエコモード、はい、うん、もうちょっと行きたいって時に使ったいわけですね。はい、109馬力なんですけど、まあ、電気なので、はいはいはい、特徴ありますよね、トルクの出方、ね、エンジンで言えば3リッター以上、3.5リッター未満のパフォーマンスになります。はいはいはい、その辺の車のフィーリングはありますよね。そうなんですよ。重量バランスも専用設計なのでいいので、うん、後ろの乗り心地とかそのステアリングももちろんそうなんですけど、うん、応答性であったりとかそういう場所も部分もかなりいいですね、うん、行きたい。良すぎますね。こんなにいいとは思わなかった。使い勝手がいいコンパクトカーにスポーツカーのエンジン積みましたみたいな感じですよね。そうですね、すごいな、これ楽しいですね。そうですね、本当に。はい、ここで、はい、いいっす。このボタンだけちょっと特殊です。増えて、普通の車より増えてます。ちょっと押してみてください。ん？そしてカーナビを見ます。今行ける距離でのですね、この丸の範囲。この白が 70% で行ける距離。はいはいはい、まあこれ直線上の距離ですので、70% で設定します。ほぼ行けるだろうと。絞っていくとですね、近くにある充電スポットが出てきます。こんなにあるんですか？四角いマークがですね、急速充電です。あ、急速充電ができる。で、丸いのが通常の 200V の、このゼロエミッションというボタン。はい、これ押してもらって、そうするとリーフ独特のコンテンツがバババッと出てきます。例えば充電スポットを探すっていう風にしていただくと、近くのどういうところにあるかっていうのが出てきます。でこれで押してもらうともうカーナビがスタートすると。そういうことか、はい、ピッとやるとそのここに行きますと。はい、便利便利というか安心ですね。そうですね、これはね、今後どんどんこれは増えてきますんで、はい、でそれがまあ順次更新されていく。そうなんですよ。これは簡単にすごいですね。すごいよ。ありがとうございます。ありがとうございました。いやーすごいわ。すごいわ。いやーすごい楽しい。まさに今乗ってきて、このリーフに乗ってきたんですけどね。いやーびっくりです。すげーぜ日産。なんかやられちゃいました。これ欲しいです。